今日はブルーアーカイブのもふもふを見ていきましょう。OK, OK, OK, OK. 紫ひな、ゲヘナ白モップ、ちっちゃくてかわいい。身長は小学生の時からあまり変わってないらしい。頭の匂いはお日様の匂い。こんなにちっちゃいのにゲヘナの秩序を保つ最強の生徒。小さな体に合わないとても大きい責任。そのせいでしなしなになっちゃう。そんなひなを支えたい。そしてそんなひなちゃんは脇がとてもエッチ。Next. 芝大将ストップ。確かにもふもふだが芝大将は生徒じゃないだろう。何言ってるんだ。私はもふもふを見ると言っただけで生徒と入ってないぞ。Fuck. One more time. 芝関ラーメンの店長。希望とすでは珍しい優しい大人。店を爆破されてもそれを許すぐらいには優しい。ぐうせい。Next. 夏目いろは毒。Stop. いくらなんでもで落ちすぎ。Sorry. One more time. パンデモニウムソサエティの先社長。ツッコミ担当。はいはい行きますよ。誠に振り回される。でもいぶきのためならできることはする。サボりま、自分のサボりスペースに先生を招待する。バレンタインイベントだと加えたポッキーを渡してくる。なあ、もう我慢できないんだけど、もういいよな。OK。いろは毒。Next. ニヤニヤ教授。新たに追加されたもふもふ枠。名前自体は出ていた。犯罪界のマスター。考えるときにはホムという癖がある。7人衆の明美を脱獄させた犯人。データを集め計画をする。でも実は割と行き当たりばったり。これからの登場に期待できる少女。そしてニヤニヤ教授ので Twitter でエゴサすると多くの変態が出るがその中で一番多かったのが黒タイツ足しごき。青空を見上げた星の光が雲を形を